かせて。もし私この恋を永遠と呼べなくても今だけは嘘をついて可愛い言葉で信じさせてみて。半袖寒くらいになってる。23度だよ今。23度です。日が当たるところやわ。沖縄にいます。沖縄でーす。ちょっとお仕事で。あ、そう、俺沖縄、この沖縄飯さん。うん、フォローしてんだけど、うん、沖縄飯さん、じゃあみんなに見せてあげよう、この景色。もし君に彼女のザワワやる。ザワ。もし君に。全楽全力プロフィール。何それ？あのあれブログとかの時代のじゃない？ああ。将来の夢とか。みんなこっちおいでって。アイスクリームアイスクリーム。アイスクリーム。アイスクリーム。みんなこっちおいでって。アリンクリーム。いや。連絡は。あれ？マサトシ先輩。いや連絡は。マサトシ先輩は連絡は。
あ、待ってください。あ、いや、これでいいよ。ごめんね。ガクトさんでいや、インスタライブやってます。ガクトさんのモノマネちょっと極めようかな。もし君に ふさふさ、沖縄暑いですよ今。食べ過ぎた、沖縄で。本当にやってない。そば。やんないかなっては思花粉はありません。ないです。沖縄に花粉は。何のロケ？まあ、楽しみにしてて。まあ、ヒントを出すなら、なんかあいうえおって感じ。昨日オロク歩いてたって。オロク
あれ言ってたよ。ブロック高校で会った人もいたな。なんかいろんなところにね、沖縄の子で応援してますっていう男性の方が多いですね。嬉しい。そして今日もね、ランページ見てダンス始めましたって言ってた。いたな、ここで大島だね。大島で会った子見てる？大島で会った男の子がランページ見てダンス始めましたって言ってたよ。髪やば。あ、なんか明日、そうだよね、イアスでサイキックフィーバーが来るらしいですね。あれ一回ジンス、ジンさんたちのやつやあ、そうだ、ライブやでしょ、シュートゲームライブや。楽しいはずな。うん、楽しいはずよ。見て、写真撮ってる、いっぱい。めっちゃ手つないでる。お揃いのサングラスかな。なんか今日あれ何、ベースボールシャツってなんていうの、あれ昨日じゃなかった。あ、昨日か。今日だ、今日だ、今日だよね。あれベースボールシャツ、あれサッカーの。なんか今日大島ってところ行って天ぷら買ってたら、なんかあのカップルがいたんですけど、
サッカーユニフォームつけてて、で後ろになんか多分彼女さんは6って書いてて、で彼氏さんは21って書いてて、その番号の上に彼氏さんのユニフォームには多分彼女さんの名前があって、で彼女さんのユニフォームには彼氏さんの名前があって、で6と21だったから、あ、6月21日が記念日なのかななんて。この世界がめちゃくちゃ良かった。やばい、お腹いっぱい。富城市長さん、やっぱ俺のフォローしてないかもな。富城市長さん知ってる、知ってるよ。富城市、あれ富城市のホームページ、富城市の、そう、市役、富城市の、あの公式のアカウント。でも昨日見たら知ってたよ。あ、知ってた、うん、あの投稿もしてたよ。あの、うん、沖縄県出身、豊見城市出身と那覇市出身の神谷健太くんが来てくれましたって。最近エンダーの帽子っていうかオリオンビール多すぎ。ねえ、T シャツ。オリオン T シャツ多いよね。一応昔からあったではあるけど、その最近、うん、最近すごいね。国際通り歩けばもうオリオン T シャツばっかり。あ、オリオンビール大好き。そういえばさ、オリオンビールって美味しいよね。てか、名古屋と、あの、うん、オリオンビールのホテルでしか飲めないビールがあるわけさ、うん、めっちゃうまい。IPA だっけ。 IPA なんかあったし、あった。あ、でもあれも美味しかった。まろやかなやつ。うん、そうそう、最初に出たやつ。海鮮に合うって。そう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 。でも結局人生ってオリオンビールやねんな。いや、やっぱ結局どんだけさりげなく言えるかじゃないか。あ、オッケーオッケー。やっぱり、あ、ちょっと歌いたいな、オリオンビール。いや、もう寝てねえ。あれなくなった。オリオンにしよっかな、俺。あれ、すいません、注文いいですか。あの、オニオンとビール。それオニオンとビールや。オニオンリングとビールが口が。うわ、うわ、三つ星かざしたいな。うわ、でも島とつくもの何でも好きだから。うわ、オリオンビールついてねえし。酒に回す通りまで。うわ、三好宮で魔界が
葉が夕飯炊いてるさ、目が泣いたら海に行くさ。でも本当に観光客いっぱいだよね、沖縄。わたじまのオリオンビール、めっちゃうまい。今のはうまい。今のはめっちゃうまくない？おいしい。俺壊滅的にモノマネが下手なんだよな。え、でもそのどこの音程でいこうかっての俺も悩んだよ。でもやっぱりおじい、ちょっと一般のことも思いましたんで。確かに。じゃあありがとうございました。またね。ちょっとご迷惑になるとなったので、ありがとうございました。